韓国のチョ・グク法相をめぐる疑惑で、先ほど親族の男が逮捕されました。一連の疑惑で逮捕は初めてです。韓国メディアによると、親族の男はチョ氏の家族が投資するファンドを実質的に運営していたとされ、疑惑の鍵を握る人物とされています。14日、海外から帰国した直後に、横領や背任などの疑いで身柄を拘束されていました。検察が16日未明に逮捕状を請求し、裁判所が午後から男に事情を聞くなどした結果、逮捕は妥当と判断しました。チョ氏をめぐる一連の疑惑で初めての逮捕者となります。検察はこれを突破口に、組織改革をめぐって対立するチョ氏への攻勢を強めたい考えで、チョ氏の妻に対する捜査も加速するとみられます。